外反母趾の方につきものなのか、足の裏のこの辺りの、はい、こういうところですね、この辺りに、わかります？はい、この辺り、足の指の付け根辺り、はいはい、にこうタコあるいは魚の目ができるという方、はい、それから このヘリ辺りですよね、親指の、ね、そうですね、このねじってこう着地されるの で、そこが、まあ、タコが当たってみたいっていう方が結構多いんですけれども、うん、もちろん中敷きでね、はい、ちゃんとこうバランスよく体重を支えてあげることができると随分改善するんですが、うん、もうたまらなく痛い場合は、はい、ちょっといいグッズがありまして、はい、紹介 したいと思います。こんなの、はい、こんな、魚の目で特に痛いんですよね。こんなのがあるんですね、はい、足にあって靴選んで差し上げても、うんうん、要は靴の中で何がしかこう指が動けるようになったことはいいんだけど、はい、動くたびにここのところがこう当たったり離れたりすると痛い、うんうん、魚の目の特徴なんですね、うん、なので地のね、うん、手術経験したことない人、私ではないですよ、お父さんがね、痔の手術した時にこうなんかドーナツ型の座布団をこうお尻にやってたんですけど、まあ、それと同じような感じで、一番痛い患部のところを、まあ、この穴のところに、さっきのこれだと、まあ、例えばこれちょっと絵とこれが合ってませんが、こんな例えばタコが魚の目痛いとこがね、ここだったらこんな感じに穴のところが一番痛いところ そうで、はい、うん、立ってもらうと、うん、先にこっち側すみません、先にこの部分がね体重を受けてくれるので、この厚みがありますね、はい、一番痛いところにこう直接こう触れないので、はい、随分これでね楽になるっていう方がねおられますので、こういうのもね、いろんな種類あります。薬局行かれるといろんな種類もあるし、うん、うちではこのウールタイプのねものを扱ってるんですけれども、うん、いろんなタイプがあるので、こういうものもね上手に使っていただくと、はい、されるということですね、はい、いろんないいことはね、はい、全てこうやっていただくといいかなというふうに思いますので、まあ、そんなグッズもミキヤでは取り扱っておりますので、ぜひそんな方はお気軽にご相談ください。はい、